この上も気になる。
こうなってんだ。うんね。へえ。あそこが頂上と思ったらまだあるのね。早い。ここまで来てみれば分かるって。疲れた。焼酎があるんだから何でもいいじゃないんです。なんか晴れてきた。スーパーハゲ？ハゲてきた。スーパーハゲ？ハゲてきた。こハゲてきた。っちもいないでいるとこが腹立つよね。ハゲてきたよ、ほら。あれ知ってる？何の彫刻か。水のなの？初めて見た。パンダ彫刻？なんだろう。なくなっちゃった。あ、いた。ほら。無理。取れない。見せ場がすぎるだろ。何が？